回のタイトルは、ツイッター上で仮想通貨や株式の取引が可能にオンライン取引プラットフォームイートロと提携です。ぜひ最後までお付き合いください。人気のソーシャルメディアプラットフォームであるツイッターは、プラットフォームのユーザーが仮想通貨と株を取引できる新機能を導入すると報じられている。 CNBC によると、この新機能はフィンテック企業イートロとの提携によって立ち上げられる。ツイッターのユーザーはより幅広い種類の金融商品の市場チャートを閲覧し、イートロを通じて仮想通貨や他の資産を購入または売却できるようになる。ツイッターとイートロとの最新の提携は、現在トレーディングビューからのリアルタイム取引データを表示できるキャスタグ機能を拡張する形になる。新しい金融機能は、流音イートロタブを介してアクセスでき、ユーザーをイートロの取引プラットフォームに誘導する。2007年に設立されたフィンテック企業であるイートロは、2019年に仮想通貨取引機能と仮想通貨ウォレットを導入した。今回の提携は、昨年イーロン・マスク氏が440億ドルでソーシャルメディアネットワークを買収して CEO に就任して以来、ツイッターにとって最初の注目すべき提携だろう。イートロの CEO であるヨニア・シア氏は、提携を完璧なマッチと称え、この機能がプラットフォームに新しいユーザーをもたらす助けとなると考えている。アシア氏は、金融関連のツイートが大きなトレンドとなり、2021年の個人投資家取引ブームの鍵だったと指摘する。彼はさらに、キャッシュタグの検索が何百万にも増えたと付け加えた。一方、最近のインタビューでマスク氏は、ツイッターを世界最大の金融機関にしたいとも語っている。マスク氏は以前、ツイッターをスーパーアプリにするという考えを提案していた。つまり一つのアプリから複数のオンラインサービスにアクセスできるエコシステムの構築に焦点を当てている。スーパーアプリのアイデアは中国ではとてもポピュラーだ。そのようなアプリが日常生活で必要とする全てのものやサービスへのゲートウェイとして機能している。例えば WeChat はインスタントメッセージング、ソーシャルメディア、旅行やホテルの予約、銀行業務などを提供している。最後までご視聴くださり誠にありがとうございます。当チャンネルでは仮想通貨に関するニュースをお届けしております。よろしければチャンネル登録、高評価をお願いいたします。